ばんは、五十嵐玲です。今週は春の G1 レースの中でも最も盛り上がりを見せるレースの一つとなる天皇賞春が京都競馬場で開催されます。昨年一昨年と主役を務めてきた北さんブラックが引退してしまいましたね。でその後引き継ぎそうな気配がしていた里のダイヤモンドが出走しないということで、一気に混戦ムードなメンバー構成となっております。今回はコース、距離、血統、過去の実績、この4つから馬券を組み立ててみました。それでは今週もよろしくお願いします。今回の天皇賞春のメンバーの中で最も実績が上位となるのはシュバルゴランですよね。まずはこの馬をどう評価するのかをしっかりと考えたいと思います。実績は言うまでもないのですが、評価材料として最も考えたいのが大阪杯13着という着順をどのように評価するのかで大きく馬券の組み立てが変わりそうですね。まずはプラスの見方で考えてみたいと思います。前走の負けたダメージは着順から考えてもかなり少なく度外視して得意の距離での巻き返しが期待できるかもしれません。そしてジャパンカップ優勝、それから有馬記念3着の実績を作ったボーマン騎手が今回決定しているという点から考えても佐々木オーナーの本気度はかなり高いように思います。では逆にマイナスな点を挙げてみます。そうですね、この天皇賞春の傾向として前走5着以下の馬は苦戦する傾向にあるという点と、過去10年の戦績を見る限りではなんと3年連続で馬券に絡んだ馬はいないという点です。シュバルグランは昨年2着、それから一昨年は3着とすでに2度の好走をしているんですね。で今回馬券圏内に絡めば3度目の好走となるので、6歳となったこの馬が本当に馬券圏内へ飛び込めるのかなという部分が気になります。ここまでの実績と懸念材料を比較して今回は相手評価にしたいと思います。では今回私が本命に選んだのはレインボーラインです。阪神大賞典を優勝したステイゴールド3区の馬です。個人的にも応援していた馬の一頭なのですが、ついに今回は本命として紹介する時が来ました。この馬を最も評価するきっかけとなったレースは2016年の札幌記念です。3歳ながらにしてネオリアリズム、モーリスに次ぐ3着に好走した時はね、当時の実力馬が揃ったメンバーの中でこの馬の能力を改めて評価するきっかけとなりました。前走の阪神大賞典の最後にもう一伸びして1馬身以上突き放した末脚はこの馬の本格化を感じるレース内容でした。で血統的にも菊花賞を2着に好走しているようにステイゴールドのスタミナを引き継いでおり、距離コースともに不安材料はなさそうです。鞍上にも最近絶好調の岩田騎手が予定されており、アドマイヤジュピター以来の10年ぶりの天皇賞春制覇に期待したいと思います。今回は全ての条件をクリアしているレインボーラインを本命に選びました。相手に選んだのは長距離戦でならまだまだ侮れない7歳馬のアルバートです。阪神大賞典を4着に前線したアドマイヤドン3区の馬ですね。前走のレース内容では後方でレインボーラインをマークしてその真後ろにつける競馬をしていて、レインボーラインが仕掛けた後少し遅れたタイミングで仕掛けて上がり2位の35秒9での4着は年齢の衰えを感じさせないレース内容でした。また最後の伸び足は1ハロン延長となる今回でかなり生きてくるようにも思えます。そして鞍上にもクリストフ・ルメール騎手が予定されており、馬券圏内から展開次第では頭まで狙える可能性もあるかもしれません。
そして冒頭でお伝えしました実績上位のシュバルグラン、それからダートから転向後大きく崩れたことがない日経賞の優勝馬ガンコ、そして鋭い差し足で突っ込んできた日経賞2着馬のチェスナットコート、次は阪神大賞典で際どい競馬を見せてくれた里のクロニクル、そして近年好調のハービンジャー3区の当選バジル、相手にこの6頭を選びました。それでは買い方ですが、3連単フォーメーション1着2着3着に本命のレインボーラインとアルバートを選びました。そして2着3着にシュバルグランとガンコを選びました。そして最後3着候補にチェスナットコート、サトノクロニクル、当選バジルを選んでみました。今回は3連単フォーメーション30点で的中を狙ってみたいと思います。今年も難解となりそうな天皇賞春なのですが、ここは悲願の G1 制覇達成を想定して予想を組み立ててみました、ね、当たったら嬉しいですね。というわけで今週はゲートウェイメンバーによります天皇賞春の予想動画と、そして日本ダービーと同じ舞台での戦いとなる前哨戦ですね、青葉賞の予想動画も配信しておりますので、お時間がございましたらぜひそちらもご覧ください。そして今週も皆様のチャンネル登録をお待ちしております。ではまた来週お会いしましょう。五十嵐玲でした。